この番組は ABEX モードの提供でお送りします。行きましょう。もうそんな時間か。東条とだと勉強がはかどってすっごい助かるよ。真中君、これこれは、あの入試に出てきそうな漢字の読み書き一覧表作ったの。もう試験まであまり時間ないから、お家での勉強の足しにでもなればと思って。余計なお世話かな。うん、嬉しいよ、ありがとう。じゃあ先に教室行ってるね。手書き、わざわざ俺のためにこれを。すっげえ嬉しい。東条っていいやつだよな。自分も受験生なのに俺のために時間割いて勉強を教えてくれたり、読み書きプリントを作ってくれたり、俺をワクワクさせる小説を書いて。俺、東条と一緒にいる時間すっごく好きかも。何言ってんだ。俺は西野と付き合ってるんだから。ああ違うんだ西野、俺は東条が好きだとか言ったんじゃなくて。え、何一人で焦ってるんだ。純平くん、おい帰るよ、早く支度しろ。ごめん西野、今行く。くぅ、純平くん、勉強はかどってる？ああ、一緒に泉坂高校行くために頑張ってるよ。それに朝も早起きして東条に教えてもらってるし。東条？え？東条って？いや、その、うん、あの、東条。あ、真中くん。ちょっといいかな？え？西野が。私に分かることなら嬉しい。もう純平くんも学年一の東条さんに勉強教えてもらってるって、もっと早く言ってくれればよかったのに。でね東条さん、私一次関数の応用問題が全然分からないの。一次関数ね。例えばこれ。これ？うん、そう、教えて教えて。これはね、これがこっちに来てこうなるでしょ。うんうん。そしたらこの X がこうなるから答えが出るでしょ。ああ、そうか、なるほどね。忘れないうちにメモっとこ。東条さんすごいな、先生の説明より全然わかりやすいんだもん。そんなことないと思うけど。私の顔に何かついてる？東条さんってさ、なんでそんな格好してんの？すっごく綺麗な顔してるのにもったいないよ。純平くんはそう思ったことない？ああそうだね。ねえ東条さん、ちょっとメガネ取ってみて。ダメ。取ってみてよ、絶対綺麗だから。でも私。純平くん、嫌がってるのを無理にするのは良くないんじゃないかな。そう？もったいないな。じゃあちょっとだけ前髪下ろしてみない？それだけでもだいぶイメージが。いらっしゃいませ。真冬にランニング一枚のあの男は生活指導の白鳥。あの目は獲物を狙ってる目だ。早く逃げねえと、見つかったら面倒だぞ。そうだね、東条さんも急いで。今更買い食いなんかで内申書下げたくないでしょ。でも先生の前通らなきゃ出られないんじゃ。どうしよう。あれ、あのドア裏口じゃないか。あそこから出よう。
みどりさん、こんにちは。今日もいいお天気で、いつものやつ10個よろしく。白鳥先生、ドーナツ食べに来ただけみたい。っていうか、あの店員に気があるんじゃない？よし、見つからないように一斉に出るぞ。掃除道具入れるためのロッカーじゃん。出ましょう。でも今出たら白鳥に見つかっちゃうし。ちょっと純平くん、どこ触ってんのよ。ごめん、でも手が挟まって。そんなとこ触らないで。ごめん、あんまり動かないでよ純平くん。わざとじゃないから。この女の子独特の柔らかさといい香りの中で俺どこまで耐えられるんだよ。ありがとうございました。また明日。毎日つきまとわれて大変ね。ほんと、ものすごく疲れた。俺も。でもちょっと楽しかった。なんか小さい頃の遊びを思い出してワクワクし、あ、私何か変なこと言ったかしら。そうじゃなくて、やっぱり前髪下ろした方が可愛いよね、東條さんね。純平くんもそう思うでしょ。うん、絶対そっちの方がいいと思う。でも結局あんまり数学を教えてもらえなかったな。あそこで白鳥さえ来なかったら。じゃあさ、明日から西野も一緒に朝図書室で勉強しようよ。二人より三人で勉強した方が楽しいに決まってるさ。そうだね。じゃあ私も混ぜてもらっちゃおっと。よろしくね、東條さん。聞いたぞ。今日からは西野も一緒に早朝勉強。あ、おはよう真中くん。何？いや。おはよう。あ、東條さんかわいい。恥ずかしいわ。お世辞かもしれないのに真に受けちゃって。お世辞じゃないよ。似合うって。あれ。やあ、君たちも今から勉強？いや、土偶だね。奇遇だろ。それよりなんで？ちょっと、おはよう。止めたんだけど、小宮山がさ、西野を振り向かせる最後のチャンスだからどうしてもって。ったく、相変わらずお美しい。何かわからないとこある？小宮山くん、なんか今日の東條ってさ、いつもと雰囲気違うよな。そう？あ、そうか、髪型だ。髪型が変わってんだ。いいな、似合うよ。可愛いって、いつもそうしてればいいのに。どうも。おい、勉強しようぜ小宮山。ごめん。ぽよーん。え、小宮山くん。小宮山、何、どうしたの？東條あやちゃんの最高に、最高。そんな興奮するなってば。なかなか血が止まんないだろ。ふわふわだった。ふわふわだった。初めての経験ね。西野の次は東條か。絶対振り向いてくれない相手ばっか好きになって。絶対に振り向かねえとは言い切れないんじゃないか？東條、彼氏いないし。彼氏はいないかもしれないけど、他に好きな人がいちゃ望みは薄いだろ？え、好きな人？東條って好きなやついたんだ。
何言ってんの。どこからどう見たって東条はお前のこと好きだろ。え、東条が俺のこと好き？でも俺は。あっという間にその日はやってきた。うわ、朝からとんかつ？そうよ、お弁当もとんかつ、夕飯もとんかつ、合格発表までずっととんかつにしようかしら。とんかつ嫌いじゃないけど毎日なんて。靴は右よ、右から履くのよ。それがマナかけ代々の験担ぎですからね。もういいよ。そう、俺の志望校泉坂高校の入学試験の日が。私たち春からここに通うために勉強してきたんだよね。頑張ろう純平くん。ああ見ろよあの子、超可愛くない？おお、名前なんて言うんだろう。私は3階の教室だ。純平君と違う教室なんて不安。あの東条と一緒に勉強したんだしさ、大丈夫だよ。じゃあお互い頑張ろうね。うん。遅かったな、マナカ。待ってたんだぞ。小宮山、カンニングの誘いじゃねえだろうな。バカちげえよ。お前の後ろの席見てみろよ。まだ来てないみたいだけど。じゃなくて、その席はうちの学校の4組のやつが座る予定になってるらしいんだよ。変だろ、うちの4組から泉坂受けるのは俺と真中だけのはずなのによ。誰だよ。もしかして東条じゃないのか。東条、まさか俺のことが恋しくて追いかけてきてくれたんじゃないのかな。あは、けなげなあやちゃんだ。んなわけねっつの。なんで東条がお前を好きになるんだよ。わかんねえだろ、一緒に勉強してきたんだし。もしかして俺のことがだんだん好きになってしまって。ばっからしい。だいたい学年一の東条が泉坂受けるなんてありえねえよ。あいつならもっと上のランクの高校も余裕で狙えるんだし。そりゃそうだけどよ。でも本当に東条が来たりなんてことがあるんだろうか。それはもしかして俺のことが。いや、それは虫の良すぎる考えだよな。でも、まもなく試験を開始します。各自受験票と筆記用具のみを机に出してください。来なかったか。今は試験に集中しないと。では始め。すいません遅れました。受験番号173番、東条あやです。早く席に着け。なあ、あやちゃんだ。そこの男子、着席して。みんなも黙ってテストを続けなさい。今のが東条？だって今のはトーミー。だって俺の知ってる東条じゃなくて、俺はイチゴパンツの女の子。一体どうなってるんだ。俺が一目で好きになったあの子が実は東条で、そして今その子が今俺の後ろに座ってるなんてこと。
受験の最中に何考えてんだ俺。ただ東条がメガネ外して髪下ろしてきただけだっつーの。そうだろ。まだ決めつけるのは早いだろう。東条がイチゴパンツの女の子って、だって遠目にチラッとしか見てないじゃん。もう一回顔見られたらな。そこ、よそ見しない。ん、どうした君、具合でも悪いのかね。大丈夫です。あ、そういえば今まで想像したことなかったな、東条がメガネを外した顔なんて。俺の知ってる東条彩は地味で小説とか書いたりしてる子で、それってメガネのイメージなんだよな。でもイチゴパンツは断然メガネかけてないイメージなんだよね。ああ、俺の目の前でパンツ見せてくんねえかな。映画の話をするならメガネっ子の登場、映画のフィルムに収めるならメガネ出し登場。もうなんかワクワクしてきた。どっちの登場がいいからってもうこの際決めらんねえ。できれば二人を両側に抱えたりして。そういえば登場って巨乳なんだよな。あとちょっとで休み時間か。そしたら東条に話しかけてみ。あれ、休み時間になったら休み時間。うわあ、そこを静かに座りなさい。バカなこと考えてる間にもう時間が。俺ってばまだ全然問題解いてないってのに。俺のバカバカバカ。後ろの席の者は回答用紙を集めてきて。最悪、この高校に通うために今まで一生懸命勉強してきたっていうのに、東条だってせっかくこの高校を受験してくれて。そうだ、東条いねえよ。俺も東条に話しかけようと思ったんだけどさ、ダッシュで教室出てっちゃったよ。はい、急いで席について。東条は次の時間もその次の時間も休み時間に入るたびどこかへ抜け出し、テストが始まるギリギリの時間まで戻ってこなかった。それでも少しは顔を見ることはあったけど、でもどこか恥ずかしい気持ちがあって。東条はどうしてここを受験したのかな。滑り止め、それだってもっと上の学校で大丈夫なはずだし。終わった、あとは合格発表を待つだけだな。あれ、あやちゃんまたどこかへ行っちゃうの。東条ごめん、せっかくこの高校受験してくれたのに、俺ここ受かりそうもないよ。東条さん、真中くん合格してるといいね。そしたら一緒に映画作ろうね。やだ、痛くて涙が止まらない。まさか東条は俺のために。もう試験の日にメガネが割れるなんて最悪。東条さん、一緒に映画。
そうなんだ。メガネとかパンツとかそんなものもう全然関係なくて、俺真中純平は東条彩で、頭も胸もいっぱいなんです。人生の分岐点、やりたいことを実現するため、好きな人と同じ時間を過ごすため、自分の人生は自分で決める。これってすごく大事なことだよね。この番組は ABEX モードの提供でお送りしました。